坂井様、こちらへ。お伝えしたいことが。どうした？あなたに語りを聞かさねば、修羅に殺されてしまいます。何を言っておる。修羅などおらぬぞ。おるのです。その名は小次郎、不死身の男です。精一杯生きなきゃ。今は昔、小次郎なる浪人のありけり、痛く凶悪なる差がなれば、弟どもこれをあやめんとす。あけぼのより夕べまで、あまたの浪人、小次郎と争えどもことごとく破れぬ。命からがらその場から逃れし者は小次郎を恐れて再び挑まざる。わしらはこれを気に入りて鎧に息を吹きかける。巣はたちまちに剣振るってやむことなし。人の見ながら小次郎は剣の鬼へとなりはつる。菅笠衆が内通し、猛虎が手下となりたるに、かの小次郎を迎え入れ一味となせり、五人の精鋭加わりて、共に狙うはただ一人、クロードなり。その小次郎に狙われておるのか。気をつけておこう。それには及びません。あやつが望んでおりますのは一騎打ちですが、お力を示すため、手先である五人の菅笠衆をお打ちください。知らぬ間にそやつの挑戦を受けておったようだ。ならば手先が豊玉におることも、民を餌にしておることもご承知ですな。必ずや小次郎を手打ちにしよう。遅すぎるくらいであるがな。あやつは初めて会う類の男です。もはや人ですらないのやも。仲良くやっていこうな。よし。
얘는 내게 멋있어. 야, 죽었네. 야, 쇼! 오시다. 맞다, 맞다. 뭐, 고메, 하카도고로 알아서도 하지시가도 하나하다시. なぜ僧が狙われた？狙いは何だ？チンハルゴ！影は先祖お目に書かれて光栄の極み。さあ始めましょう。鉢を構えてください。引く意志はないのか？約束は約束、浪人であろうと果たさねばなりません。好きにしろ。
今引けば生きて返してやる。僭越ながらお断りいたす。来世では誠の武人となれ。猛虎は湯を恐れているのか。荒らされているところはないようですね。硫黄の匂いを嫌うのか、浸かると病になると思っておるのか。恐れたままでいてほしいものです。対馬の湯には力が湧き上がる不思議な効用がありますのでね。俺も探してみよう。坂井殿、よく来てくださった。
全部全て金のためです。ようやくか。首を伸ばして待っておったわ。むごたらしい人の道から外れた畜生め。良い面構えだぞ。さあ早く来い。切り殺したくてたまらないのだ。早く来れば誰も切らずに済んだのだ。ザレ事を。で皆に詫びよ。浪人を放った男と相まみえねばな。ウムギ谷の奉仕ならば居所を知っておるだろう。誰であろうと幸福。酒井様、ご無事でしたか。手先のせげがさしは全て倒した。小次郎も知っておりました。やはりこのようなものではないのです。戻ってきたのか。さようです。直々にあなたを手にかけるため大見寺の洞で待つと申しておりました。大見は我が故郷だ。
それを知ってのことか。お気をつけください。シダの呪いを受けた鎧は持ち主に力を与えます。この身で確かめよう。何とぞご武運を。高い陣、待ちわびたぞ。お主の鎧、修羅の呪いを受けておると聞いた。信じてくれるか。この世にあってはならぬものだ。この人を斬ってきた。どれも甘美な思い出よ。奉仕の申す通り、お主は修羅。ようやくお前が俺を殺してくれるのか。それが望みか。Ah!